下の実戦で体格差がある場合は逃げることも重要です。私が教えるのはスポーツではなく喧嘩にはリングも審判も存在しません。なんとかして距離を保たないと。捕まった瞬間前回のようにやられちまう。距離を取ったらすげえ。どうなってんの？ほほ面白くなってきましたね。でも何か引っかかる。どうして次の技を繰り出さないんだ。まさかコータのやつ。分かったぞ。さては蹴りしかできねえんだろ。そりゃ1ヶ月じゃ一つの技を習得するので精一杯だよな。本当だ、さっきから同じ技しか使ってねえじゃん。蹴りだけでハマケに勝負仕掛けたのかよ。おっちゅうやせえぜこのザグこの1ヶ月右カーフキックを練習してきましたが、この災いをまれやすいので注意してくださいね。1ヶ月という短い間で2つの技を身につけるのは至難の技。もうこれまでの俺とは違う。だからあの時教えたでしょ。またキックだろ。相手カーフキックに気を取られた時がチャンスです。俺は負け犬じゃねハマケン、お前はどうしようもないクズ野郎だ。